れ。やと思うんやけどな。これ絶対ある。これちょっと外してみ。どれじゃないですか。よく変わらんような気するけどな。何も肩きとるように思えんよ。汚いっちゅうだけで。まあ、じゃあ多少滑りはええけど。なあ、そやけどそれじゃなかったら中のベアリングやで。せやけどせっかくあれしないとか。あれ、さっきじゃなかったらえらいな。やった切ってくよ、お前。そこも先っちょ。ちょっとひねって。ちょっと待って。なあ、まあ外した方が早いかいな。レバーかな。うん。と。なんかきちっと収まってないよね。もうちょっと奥へ入るような気する。これで。よいしょ。頼むぞ、止まれよ。みんなかけても。うん。クラッチのミート。クラッチ踏んでみ。シャラシャラ言うのは止まった。ウェーンって言うけど。クラッチの硬さもあるけど、まあどこで当たるかわからんけど、こんなもんや。距離もここより。まあちょっと走ってみやなわからんな。一回走ったらシャリシャリ言おったんさ。あ、治った。クラッチのあれは踏み加減はこんなもんちょうどええ。ちょうどええ。あ、ほんとによかったよ。あ、ちょうどええ。あ、今キューってたな。ちょっとくるっと一周ってご飯食べに来らい。今でもちょっと変な音したで。
これからのオイル漏れ。これやろうなと思うんやけど、これからやな。寒っ。真っ暗やなこれ。変えたばっかりやのに。これ。ギラギラするな。ようやく摘出。よし。ここからの漏れで、頼むんだよな。これかいな。あれ、この根元かいな、モンロンの。うわぁ、すっごい。どっから漏れようんやろ。わからんな。こんな角方あってええんかいな、これ。これ絶対おかしいな。おかしいよ、これ。ここダダ漏れよるし、これ金属の粉。何砕けたんやろう。ああ、えらいことなっとる。